はい、こんにちは。今日は2022年埼玉医科大学の問題です。問題はこちらです。Z イコール1たすコサインシータプラス I サインシータ。シータはこの範囲とすると。Z イコール R コサインアルファプラス I サインアルファの形で表すと R はなんとか、アルファはなんとかと。まあ、Z の32乗が準拠数となるようなシータの値は何個あるといった問題ですね。まあ、これは要するに Z のこの式なんですが、こっち側が実部で、こっちが虚部と。で、これをこの極形式の形で表したいよってことですね。要するに、複素数平面上で、どっか Z っていうのがあって、で、極形式の形ですから、今ここの Z っていうのが、まず実部が1たすコサインシータで、この虚部がサインシータということですね。こうなってるよと。で、ここを α として、ここの距離を r としますよと。r と α を使って、この極形式の形で表したいよということですので、これ直角三角形で考えて、要するに r っていうのは、これ2乗たすこれ2乗のルートですね。三平方定理からルートの1たすコサインシータの2乗を足すサインシータの2乗ですから、こうなるよと。これを計算しましょうと。で、そうすると1たすコサイン2乗足すサイン2乗で1になるので、2ルートの2たす2コサインシータですね。これ展開するとこうなるよと。で、これ2でくくると2括弧1たすコサインシータですね。こうなるよと。で、1たすコサインシータが出てきて、これルートを外したいわけですね。ルートを外した形にしたいよってことですから、これは2分の1たすコサインシータっていうのが、コサイン2乗の2分のシータですね。半角の公式を使いましょうと。そうすると、これのルートを取れば、これになるわけですから、まあ、結局これ2倍して、こっち側に持っていきましょうか。そうすると、これっていうのはこれですよと。じゃあ、これはルートの4になるので、2になって、ルートのコサイン2乗を2分のシータ。で、2乗とルートが一緒に外れますね。今、シータはマイナス π から π の範囲ですから、2分のシータっていうのはマイナス2分の π から2分の π の範囲ですので、コサインの値、正ですよと。ということは、正ですから、一緒に、これ、ルートと2乗を取って、2コサイン2分のシータですね、と。ということで、まず R の値、これで求まりましたと。ですので、ここが2で、ここも2だということですね。で、次、α の方を出していきましょう。α はっていうと、ここの角度ですので、これは、じゃあ、タンジェントで見てみましょうか。これ分のこれ。タンジェントの α っていうのは、これ分のこれですので、1たすコサインシータ分のサインシータですね、と。で、これを、うまいこと、変形していきましょう。1たすコサインっていうのはさっきのこれを使うと、2コサイン2乗2分のシータ。で、サインシータの方も、2分のシータの形で表すと、2サイン2分のシータコサイン2分のシータですね。こうなるよと。で、そうするとコサイン2分のシータが1個ずつ割れますよと。コサイン2分のシータはこれ、この範囲ですから、正ですよね。ということで、1個ずつ割れて、こう消えて、こうなるよと。で、2も消えるので、これ結局、タンジェントの2分のシータになるよということですね。で、アルファと2分のシータっていうのが等しいねということになります。今、アルファはマイナス π から π の範囲で、2分のシータっていうのはマイナス2分の π から2分の π の範囲ですから、これが完全に等しくなるってことは、これが等しくなるしかないねということで、これは α は2分のシータですよと。続いて今度は Z の32乗が準拠数となるってことなんですが、今 Z はこういう形で極形式で書きましたってことですね。R が今これで、この α っていうのがこれですよと。で、これの32乗ってことですから、Z の32乗はっていうと、この R の32乗。つまり2コサイン2分のシータの32乗。それからここはノーモアブルの定理から、コサインのここ変化が32倍になるので、16シータになって、プラス i サイン16シータというふうになるよと。で、これが、準拠数になるということは i だけが残るよということですので、この実部が0になるということですね。今これ r は正ですから、ここは0になるしかないよと。ということで、このコサイン16シータが0になるということは、16シータっていうのが、2分の π とか2分の 3π とかになるってことですから、2分の π プラスの nπ ですね。整数倍。n を整数として、こうなるときってことですね。つまり16シータっていうのが単位円で書いたときの、こことかここに来ればいいわけですね。単位円で書いたときの、この、ここの部分ですね。2分の π とか2分の 3π とか、2分の 5π とか2分の 7π とか、ここの部分。つまり n を整数として、これに π を足していったものということになります。で、ですので、これを解いてあげましょう。そうすると、θっていうのが16分のですから、32分の π プラスの16分の nπ ですね、と。
で、シータは今この範囲ですから、この範囲で取ったとき、マイナス π から32分の π 足す16分の nπ っていうのが、π の範囲。この範囲で n は何個ありますかってことですね。で、この n が決定すれば、ここに代入すれば、このシータっていうのが決定するわけですから、この数、n の個数がこの個数ということになります。ということで、これを満たす n の個数を出しましょうと。じゃあ、これ32倍すると、マイナス 32π になって、こう消えて π で、こう 2nπ ですね。で、こう 32π ですよと。で、あとは、これこっち持ってきて、マイナス 33π で 2nπ で 31π ですね。で、2π で割ると n が出るよと。n っていうのは、マイナス2分の33から2分の31ですね。この範囲ですから、マイナス16からですね。マイナス16から、15までですね。マイナス16から15までですから何個あるかっていうと、16と16で32ですね。32個 n は取れますよと。n は今整数ですから、この範囲の整数は32個ということで、求める答えは32というふうになります。以上です。ありがとうございました。